私、もう完全にミスってしまいまして、動画を撮るの忘れて音声だけ、録音してましたね。第一戦も、すごい面白いやつだったんですけど、撮り逃し。第二戦は初めて4人が揃った、殺し屋だったんですけど、それも撮り逃しております。音声だけでも、いつか、一番の時に番外編でアップしたいなと思います。結構、多分これ今、画面には映ってないと思うんですけど、マッチング。で、結構グループチャット相手だと、抜けたりとか、する方とか、結構いらっしゃると思いますし、僕らもジョーカーリーグの時は、もう明らかに強いところはもうすぐ、逃げてましたね。はい。汚いですね。勝てそうなところにだけ挑んで強いところから逃げるっていう、どうしようもない、チキンパーティーですけど、みんなで楽しくやってました。さあ、第3戦頑張っていきましょう。第1ターンで、エース出てるんで、なかなかいいですね、これは。もう早速、エースの3カード来てますね。先制攻撃できるんじゃないでしょうか。4カードの完成です。さあ、ケイちゃん。必要はで有名なケイちゃん。やっぱり、引けませんでしたね。ケイちゃんは、この必要はから本当にドラップをやってる途中に、泣いたって言ってましたけどね。たまに本当携帯ぶん投げたくなる時ありますよね。僕もあります。さあ、エースの4カードで、全体化、運輪目乗ります。さあ、結構ダメージいくんじゃないでしょうか。50万ぐらいいきましたね。で、剣棒鉄壁。なるほど。いいですね。ただこれ、ダメですね。第2ターンまでは伸びないのか。そのターンだけか。やっぱ剣のジャンル、ちょっと変えた方がいいんじゃないかな。しかもストレート以上で鉄壁風なんで、ちょっとこれね、どうしようかな。一応シャッフルしてみっか。今頃ってきてますけどね。確かに。さあ、ストレート。ペンギン強いな。余裕ちょっと。暗闇スキル。これもね、結構ね、いいですよね。これ誰が出したの？剣棒かな？これなんていう、黒ナか。白ナと黒ナだけど、黒ナの方なんて。さあ来ましたね。このアスナはですね、引きがすごい強くてですね、ほんと役作りで、ほんとここぞっていう時は、ほんといいカードよく引いてくるんですよね。わお、これは強力ですね。これペンギン来たけど、一人、野良の方が死んでしまって、敵の超合体。これも全体攻撃ですが、どこまで、そこまでないですね。なんですが、相手4体暗闇になってますんで、これは結構いい展開ですね。これが第5ターンとかで暗闇で迎えてると、もう相手的にはかなりきつくて、こっちはすごい有利な展開になってくるんじゃないでしょうか。倒すのが良さげ。いいんじゃね？エース絶発してくるのはなぜでしょうかね。いいんじゃねと。いいんじゃね。わーお、これどうしよっかな。
ちょっとエースのつくよみ絶発がちょっと無理があったかな。うん。オッケーオッケー。ナイスですね。うん。そう。仮に暗闇でも多分、第4ターンぐらいまでだと思うんですよね。第5ターンまではさすがに期待できないんで、うん。倒すなら倒しちゃって、全然いいかなと思います。この月読み、どこまでダメージいくの？うわ、すごい、ダブル合体だ。ダブル合体？ケイちゃんダブル合体今使ったの。ちょっと見てなかった。ダブル合体かな今。2回合体しましたよね。ナイスナイス。ケイちゃんダブル合体取ってたんだ。ダブル合体あると2回、確定で合体するんで、とてもな、アスのこの剣とのこの点は何だろうな。うん。ちょっとこの方、絶発しちゃいそう。あ、しない。あ、偉いですね。キングの高い手あたりでいければっていうところですね。あっちのペンギンさんは強いですね。多分。なんですが、一人暗闇の方がいらっしゃるんで、相手チームですが、どこまでいけるか。さあ、両面です。ごめん、ふざけた。別にいいんじゃない。なるほどね。チョコ好きじゃないやつで連発したから、ふざけたって言ってるんですかね。真ん中選手つって。これも全体化確定します。オッケーオッケー。いいんじゃないでしょうか。あっちは結構きついですね。もうフラッシュしか狙えないんで、あれかなと思います。神々祭りだ。祭りだっつっても1体しかいませんからね。そんな滑ってくやつ、この経験点で入れてます。さあ、鉄壁です。これ結構、おーろろろ。あれ、あっちなんだろう。役見てなかった。さあ、ラスト、ガツンと締めくくりたいですが、おっと、どうしよう。あっち、オッケー。残念。エースは引けませんでした。あっちも9スタートなんで、数字では勝てそうですけど。ぜひプロット食ってきましょう。なんであいつ CPU 化してる。これバグったぞ。全然わけわかんないぞ。なんだこれなんかやべえな。やばい。あっちプリーケの10だから、11のプリーケ。全員バグってんぞ。俺だけ生きてるけど、やべえぞ。やばい。なんだこれ。おし、フォークアウトできた。巻き戻すなよ。おっとよいしょ。いったか？大丈夫か？おっと、なんだこれ。4回攻撃、4回全体か。わ。大したことなかったですね。よし。なんか、バグでもうぐちゃぐちゃになりましたけど、いけました。よし。そしたら、もう一回頑張っていきましょう。